前節、平田沙耶香選手が優出した赤プレート68号機を手にしています。4角線。5コースか6コーテ吉川貴人。こちら前節、杉山貴弘選手の優勝モーター74号機を手にしました。一番外が5号艇東京ルーキー佐藤右京。今日のオープニングカード、大外からスタートいけず6着に終わっております。3対3。人気は1番重富から2番石田へ、1番2番3番ダッシュ、4番6番5番体系スタートを切りました。5コース好スタートが6号艇の吉川貴人ですが、4号艇に引っかかってしまいました。まずは1号艇が先